はい、ということで今回は、今回はまあサムネとか、まあ、タイトルで分かると思うんだけど、買っちゃったよね、こちらだよね、ということでハワイアンバーガースを食べながらみんなの、質問とか悩みとかを答えていきたいと思います。それではやっていこう。鈴木エリアチャンネル。はい、まず出します。やばいみたいな、ポテイツ、ポテイツ、エビが食べたい気分だったのでガーリックシュリンプを買いました。マジでさ、なんかさフロートもあるじゃんね、なぜ私今回フロートを頼まなかったかと言いますと、あのお昼にソフトクリームを食べたんですね。だからそう、これ夜なの、そう夜なのね。だからなんかあのソフトクリームの気分じゃないなと思って、はい、こちらの、うん、マジ飲みたいの、これめっちゃさっぱりしそうじゃない。いただきます。せーの、ベビータピー。やばい、無理だ、ベビータピーで働けないね。うん、ごめんなさい。せーの、ベビータピー。かわいい。いただきます。生き返る、生き返る。一旦これ言っていい？ごめん、質問答えたいところあるが、一旦これ行きたいみたいな気持ちもある。いただきます。うまっ、プリプリです。プリプリです。プリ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 です。あ、うまっ。体重が全然減らない。一緒です。まずこれ食べてる時点でもう無理です。はい。彼氏の材料ってどこで買えますか？彼氏の材料は、セリアとかで買えると思います。セリアか、無印良品とかで買えるんじゃないですかね。はい。好きな人が前日まで好きって言ってきたくせに、急にリムられてブロられました。しんどい。それはマジで、うちもぶち切れるべ。マジで、お前さ、好きって言ってたのにどういうことみたいな。なあ。いるじゃん、本当に。なんかさ、何？なんかさ、こうさ、好きみたいな感じでさ、行動しといてさ、急にさ、捨てんの、急に。彼氏が毎回好きって言ってくれて、照れちゃいます。どうしたらいいですか？え、のろけですか？え、のろけ？これ。ね、のろけ？やめて。のろけならよそ行け。のろけならよそ行け。本当に立ち直れない時どうしたらいいですか？ですね、本当に立ち直れない時、私も立ち直れない時あるんですよね。やっぱこんなにポジティブな人間でも、そう、ポジティブな人間でも本当に立ち直れない時あるんですけど、なんだろうな、まあ、とりあえずそのなんだろう、辛かったことに対して一回考えを避けるというか、そのことを忘れようという、ことに熱中、そう、忘れることを中心として、なんか他のことをいろんなことをするという、そう、友達と遊んだりとか、自分がなんだろう、立ち直れそうなこと、好きなことをたくさんすれば良いと思います。ファーストラブ歌ってください。メールなんですけど、 You are always gonna be my love、 いつか誰かとまた恋に落ちても I remember to love you told me how you were always gonna be the one。 まあもういいです。リリアちゃんはもし総理大臣になったら日本の何を買いますか？そうですね、私が多分総理大臣になったらですね、まずですね、数学の時間を短くすると思います。はい、数学の時間を短くするか、それから休みを多くするかです。はい、やっぱりよりやっぱ自分の経験からというか。私はあなたの耳の中に住んでいます。妖精、音楽聴きすぎなので減らしてくださいね。バレました？うん、すごいバレてる。イリアちゃんファンさせてください。21歳女です。イリアちゃん本当に大好き、元気をありがとうございます。15歳女です。いつも本当に見てくれてありがとうございます。もう夏休み、ダイエット、
したらいい？気合い。日本の友達が欲しいです。台湾在住の日大ハーフ。ありがとうございます。カムサハムニダ、シーシー、イエーイ。世界の政治は私が回している。視聴者にヤバい人いるって。文学見大好きですか？聞く、それ、それ聞く、聞かなくても分かるやん。好きよ、好きだよ、うん、好きだよ別に。誰、男子どうやって遊びに誘えばいい？ですね、まあ、ちょ、ご飯行こうやんぐらい。大先じゃなくて大好きです。この子めっちゃ可愛いんだけど。ありがとう。会いたいです。イベントしてください。ほんとしたいの、イベント。マジでみんなに会う機会をたくさん作りたいです。私もいつも見てます。元気が出る一言お願いします。頑張ってください。最近暑すぎる件についてどうお考えですか？本当に暑すぎると思うんですよ。なんか地球さんもうちょっと、アースさんもうちょっと休憩してほしいなって思います。なんだろう、元気すぎて、そう、太陽くんか、太陽が元気すぎてやめてほしい。うん。最近昼寝をする時間が長くて夜寝るのも遅くなります。どうしたらいいですか？ですね、私も最近まで ありました。はい、正直言うと。ですがあのオールをして、その夜9時に寝るということをしたら治りました。あ、良い子のみんな真似しないでね。うん、早く寝てね。うん、でも私も最近ね、早く寝て早く起きるってことをしています。オリジナルのモテる女のさしすせそさ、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 サーモン、し、し、しらす、す、す、スルメどうぞ、世界を、男子です。思い切って単発にしたら親と兄弟似合ってないって言われて大号泣。それはちょっと良くないですね。うん、良くないと思う。うん、いや、なんか本当に、なんだろう、あの他の人の意見を聞かなくていい時もあるんで、まあ、そういう時は本当に聞かない方がいいです。うん、本当に自分の心を一番大切にしてください。はい、自分に気合い入れてみて。ロールモデルいますか？ね、ロールモデルすごく悩んでて、そう、悩んでてというか、すごいもうなりたい人がいっぱいすぎてやばいみたいな感じで、本当にね、なんかモンフィとか、あのハニちゃんとか、あのユノンちゃんとかになりたいのね、私。ですが、もう最近本当になりたい人いて、あのライリーちゃんになりたいんです、私。すごく、ものすごく、本当に。まして可愛いの。今の日本についてどう思いますか？また今後日本の出生、首相になりたいという気持ちはありますか？やっぱり今の日本、カーボの出し方、なんかいい。出すんですよ、まずこれ、なんかいい。13時間勉強するにはどうしたらいいですか？13時間勉強するという概念が私にはまずありませんでした。はい、あの4時間です、私は。はい、もう4時間でもです。はい、ですが頑張ってください。好きなお菓子と好きなお菓子はオーザックと、コアラの街。好きなことは歌うこと。好きな人はバンタンのジョングクさん。好きなアニメは7つの滞在。好きな芸能人はバンタン。アイドルになるのかな。芸能人ってなんだろう。4月から専門学校に行くので頑張れる一言ください。頑張れ専門学校、大変だと思うけど頑張って。私の動画をたくさん見てください。カラーコンうまく外せないんですけどコツってありますか？のシュッシュッシュッパーです。はい、手についてイリアちゃんの意見をお聞かせください。テンテテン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 。ちょっと悔しいので最後にこれやらせてください。オリジナルのモテる女、さしすせそさ、さ、魚です。し、しらすです。せ、背骨です。そう、そう。
動画も最後まで見てくれてありがとう。まあ、モテる女の雑誌数でそう、面白くなさすぎたよ。悲しいなんですけど、それではいきますよ。最初はグー、じゃんけんほい。今日は私はチョキを出しました。みんな何を出したかな？何を出したかな？それでは次の動画もお楽しみに。バイバーイ。